バウアー登板を見た感想。デナの新外国人トレバー・バウアー投手が16日、神奈川横須賀市の横須賀スタジアムでの2軍イースタンリーグの西武戦に先発し、来日初の実戦登板を果たした。4回を投げて4安打6奪三振で無失点と圧倒。強豪の助っ人のマウンドに、2軍戦にもかかわらずスタンドには大観衆が詰めかけた。やばわー、バットに当たってない。途中までナメクしてたの笑ったわ。ガチったらやばくて草。誰が打てんねん。この感じならいい働きするだろう。ストレート6球で、2三振は草。ギア上げたらやばいな、こんな投手見たことない。ギア側チェンジ。まだ日本野球を探ってる感あるな、ギア上げたらさすがや。変化球えぐい、最後のブチギレストレート6球もえぐい。全力のバワーすごいけど、アベレージがようわからんな、制球は間違いないんだけど。このコントロール、これは、本物みたいやね。